これを見てもらいましょう。こういうアプリを今回は紹介します。ちょっと止めますね。ここにね、こういうふうな再生ボタン、録音ボタン。で、これはまあ、今回出てこないかもしれないけど、ここを押すと、消すボタンですね。こんなふうになってて。今、ちょっと、シンセの音を試し弾きしてるんですね。ドラムに合わせて。で、ある程度いけるなってなったら、ここをレックボタンにして、まずこの低い音を足して、で、また再生に切り替えて、高い音をこう弾いて、で、いけるなと思ったら、この高い音をまた、レックボタンを押して重ねるみたいな、それをどんどんやって、もう一回ここでオクターブ上げるボタンもあるんで、もっと高い音も足すみたいな、そういう流れでやります。まあ、こんな感じでね、どんどんやっていくわけですけど、結構ね、まあ、ナノスタジオとかそういうのと一緒で、音楽をちゃんと一曲作れるタイプの、まあ、DAW タイプのアプリですね。結構これね、癖は強いが、自分のなんかスタイルに合ってる、初めての音楽アプリだなって感じがして、結構可能性を感じてね、いじってるんですけど、でね、結構いろいろね、裏技っぽい感じで、例えば音色を切り替える時とか、エフェクターの順番を入れ替えるやり方とか、結構発見していく感じで見つけてるんですけど、今例えばこれはまあ基本的なところですけどね、これは裏技関係ないんですけど、ここの三角ボタンを押したことでね、こういうふうにメニューが出てくるとかね、こういうふうになってます。で、今、ここのミキサーって書いてるんですけど、ミキサーボタンを押そうとしてますね。多分エフェクトにアクセスしようとしてるわけですね。今ミキサー画面に入りました。ミキサー画面のね、こういうところに、例えばここをね、触ると、拡大表示されます。こんな感じでね、大きく出て iPhone でも触りやすくなってますね。ここの FX ってのがエフェクターですね。で、エフェクト画面に入りました。フィルターがここに今あって、フィルターを触ろうとしてますね。今、フィルターのね、フリケンシーをいじってますね。今これね、ここを長押ししてエフェクトを選んで、ゲートってのを入れました。これはね、ここのパターンを切り替えることで、シンセサイザーのね、今音にかけてますけど、パーっていう伸ばしてる音があるとしたら、それをパパッパパッパパーみたいな感じで、こう、リズミカルに刻んでくれる効果があるんですね。まあ、トランスのね、コードの、を刻んだりとかするようなのに使うような用途のやつなんですけど、これをかけるとね、なかなか面白い感じに、音を刻んでくれます。
今、次にね、来たのがこのビットクラッシャーですね。今もうオンに最初からなってますけど、はい、ここのレイトとね、レイトと、ここはビットですね。ここを操作して、音を変化させます。今オフにしましたね。オフにして今度フィルターを、いじろうとしてます。まあ、こんな感じで使っていく感じですね。で、ちょっと使い方の解説ですね。エフェクトの切り替えのところをやろうかな。ですね。すいませんね。この辺かな。この辺から見てみましょう。これはディレイの、エフェクターですね。ここのねステップ数を変えることでディレイタイムがね BPM にシンクして簡単に切り替えられます。でここのフィードバックをかけることでディレイのかかり具合というか小玉がどんどん伸びていくわけですね。ここのディレイのここのトリプレットってのをやるとディレイの、小玉が3連符でタタタタって感じでかかります。もう一回エフェクトに入りますね。エフェクトの順番の、ね、入れ替えですね。ここの例えばここにディレイがあってここにコンプがあるっていう順番を、ね、入れ替えるやり方を多分やろうとしてます。まずここを、ね、長押ししますね。するとこういう風にセレクトエフェクトって出ますね。ここの、ね、矢印がミソなんですね。これを使います。今からこの矢印を押すとこのディレイがこっちのねコンプと入れ替わります。こう逆にねなります。はい、押しますね。そうすると入れ替わりますね。この左右がコンプディレイってなってるのが、はい、ディレイコンプっていう風に左右がこうテレコになりましたね。こういう感じのねちょっと裏技っぽいやり方なんですけど、これをやると一度ねこう入れたエフェクターを入れ替えられるんで便利ですね。はい、もう一回長押しして呼び出しました。で今度はこっちの矢印を押してディレイとコンプをまた入れ替えちゃいます。はい、こんな感じで左右入れ替わりましたね。でこのノーエフェクトっていうのを押すと、あ、押さないのかな、ビットクラッシャーか。今ディレイのところから今度ビットクラッシャーに、エフェクトの種類を切り替えるのは今のようにやればできます。で、もう一つね、音色の切り替え方、音色の切り替え方をねどこでやったっけな。あ、この辺だな。この辺のこういう感じでね、まずねここら辺からで OK ですね。今ねここの楽器の画面で右上のところを触ると
この画面にパッて今切り替わったんですけど、ちょっと戻しますね、もう一回。ちょっと失敗ですね。このね、楽器の状態の時に右上のここに楽器の名前が出てるんですけど、ここを触ります。そうすると、トラックリストといって、今楽器が1トラック目にドラム、2トラック目にこういうシンセっていうふうにリストが出ます。それで、今プラスボタンを押しましたね。プラスボタンを押して、楽器を足そうとしてますね。ちょっと遠回りだけど見てみましょう。ピアノの音を足そうとしてますね。ここのオーディションボタンを押すと楽器の音を選ぶ、足す前に、音色が聞けますね。で、OK な時に、ロードしました。はい、ピアノが来ましたね。で、この左上にあるこれを押すと戻れます。で、今から弾いてみます。で、また右上のところを触ってトラックリストに戻りましたね。で、今ここにロードしたピアノを他の音色に変えたいなと。で、これがね、結構裏技っぽいですね。この、ディテールってやつを使います。ここですね。ABC って書いてある。ディテール。ここを押します。そうすると、このような画面になりますね。サウンドって書いてるんですね。ちょっとボケてるけど。まあ、ADSR、ポリフォニー、エクスポート。で、音色名と容量ですね。まあ、この中で、実はね、この辺を触るっていうのは後で出てくるんですけど、その前に、ちょっとこの辺のサウンズとかを触ってみましょう。そうすると、鍵盤のね、例えばこの C1 にこういうサンプル。で、ここの F シャープにこういうサンプルっていうふうに、マルチサンプルがアサインできるんですけど、それの様子がこういうふうにグラフィカルに表示されるっていう、こういう画面もあるんですね。で、今からこの波形を長押ししてみます。長押し。そうすると、サンプルのね、エディットとサンプルとか、こういうふうなのが出てきます。これは結構本格的な画面ですね。で、このエディットサンプルを押してみましょう。そうするとこんな感じでね、なかなかこれもかなり本格的な機能で、サンプルのエディットまでできますね。ここのスタートポイントとかそういうのをいじれるんだと思うんですけど、今回は触りません。またこのね、基本的にこういう奥の方に行った時には左上のこのボタンを押せばどんどん戻れます。で、ここまで戻りましたね。で、最初のね、この音色のリストまで、トラックリストまで戻りました。もう一回このディテールを押してみます。はい、そうすると、先ほどのね、こういうふうな画面に戻りましたね。この辺ですね。この辺を触ると音色のね、切り替え画面に行けるんですね。完全に裏技ですね、これは。はい、来ました。あの辺を触るともう一回その楽器が選び直せるわけですね。分かりにくいですね、これね。来ました。今度はさっきピアノだったけど、ピアノのトラックにシンセリードを読み込んでみます。シンセリードを触ります。
こんな感じでね、303からソーリードまでいろいろあります。で、また、ここで、オーディションボタンですね。オーディションボタンを押して鳴らしてみていいなと思ったら、ここでロードするわけですね。間違えちゃった。はい、ロードします。今、ポリフォニーというボタンを押しました。ここでね、このプレイスタイルをね、変えて、音をね、うにょうにょさせるために設定をします。ここのプレイスタイルを普通にピアノのように鳴るスタイルじゃなくて、ポルタメントに変えます。一回押すとポルタメントとなりました。これはその音がね、音程が滑らかにつながるスタイルですね。で、音程の滑らかにつながる時間を少し長くします。こんな感じです。まあ適当にしましたけど。で、戻ります。そうすると、こういう風な鳴り方をするわけですね。普通に1本指で弾くと、ペロペロペローンという風に音階がバラバラ、段階的な音階で普通にピアノのようになりますけど、片方をこういう風に指で押さえて、もう片方の指で高い音を弾くと、こういうふうにうにょうにょってなるわけですね。まあこういうふうな感じで使ってます。まだまだね、機能はね、分かってない機能もあるんで、まあ暇な時に触ってね、今回これ公演で撮りましたけど、いろいろ研究してまた使い方が分かってきたら動画にしようと思います。はい、最後まで、見てくださってありがとうございました。